7時です。今日から始まるアタックマリちゃん。さあ今日もたくさんの皆さんですね、マリちゃんのファンの方がたくさんでございます。元気よくね手拍子してください。さあ、いいよ、いいよ、みんな。はい、どこばっかりやな、感じ。もっと大きく、そう、いいよ。ああ、みんな元気だね。皆さん元気ですね。いいですよ、その調子で。いいな、みんな元気でいってみよう。